こんにちは、こんばんは、たけちゃんです。今日も動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。はい、今日ですね、何話そうかななんて思ったんですが、まあ、たったね、二文字の違いがね、まあ、人生をね、大きく変えるっていうようなね、そんなね、話をね、しようかななんて思います。まあ、自分のね、人生をね、後悔しないためにっていうようなね、そんなね、ことなんですけど、まあ、これね、自分のね、メンターの、メルマガ、もう10年以上ね、本当に毎日毎日ね、配信されるメルマガでね、毎回ね、いい話なんですけど、今回の話もね、特にね、良かったので、ちょっと皆さんにね、シェアしようかななんて思うんですが、まあ、この話ね、イエローハットの創業者のね、滝山秀三郎さんのね、まあ雑誌の中にね、出ていたそんなね、話なんですが、まあ、これね、人生をね、後悔するしないためにもっていうようなね、そんなことで、本当にね、人生ね、こう、まあ、自分がね、亡くなるとき、まあ、最後のときにね、後悔しないようにするためにはね、どうしたらいいかな、なんて、そんなこともね、いつも思っていて、まあ、自分のね、生まれてきた、まあ、目的っていうのは、やっぱりね、幸せになるっていうことで、まあ、最後ね、死ぬ時に中で幸せな状態でね、死んでいきたいなってそんなことも思ったので、それはね、すごくね、この話がね、まあ、重要だな、大事だななんて思いました。その話っていうのは、まあ、イエローハットのね、創業者の鍵山さんはね、まあ、20歳の時に、まあ、そういったね、自動車部品業界っていうんですかね、そこに入ったんですけど、本当にね、その業界がね、まあ、すごくね、まあ、悪い習慣でね、いっぱいだったっていうことで、なんとかね、それをね、まあ、変えていかないといけないな、なんて、そんな風に思って、一つずつね、それをね、まあ、変えていったっていうことで、それでね、まあ、まあ、それをね、今になってね、まあ、思い出すと、そのね、それをね、いや、まあ、やっておいてよかったっていうようなね、そんなことなんですが、もしね、それをね、やらないで、まあ、そのね、業界のね、悪いね、習慣に流されていたら、多分ね、やっておけばよかったっていうね、まあ、このね、やっておいてよかった、やっておけばよかったっていうようなね、まあ、そういったね、たった二文字の違いですけど、すごいね、大きな違いですよね。やっぱりね、やっておいてよかったなってね、まあ、やっておけばよかったな、やっておいてよかったな、いてとね、けばのね、そのね、二文字の差なんですけど、これでね、本当に人生ね、本当に大きなね、違いだなって、まあ、まあ、人生をね、後悔するかしないかって大きなね、違いになるんじゃないかななんて思います。これをね、まあ、自分にね、置き換えてみると、やっぱりね、いろいろね、やりたいことだったり、まあ、挑戦したいこととかいろいろね、ある。それでね、あ、今ね、今この瞬間もね、あ、どうしようって思ったりするときにね、やっぱりね、挑戦するしたり、それをね、やるっていうようなね、そんなことをね、していかなければ、結局はね、まあ、日々ね、後悔するようなね、そんな感じだなぁなんて、そんなことも思いました。例えばですけど、まあ、今日やるべきことをね、明日やればいいやんって思うと、次の日にね、またね、まあ、次の日っていう風に、どんどんね、先延ばしにしていったりして、あ、あの時やっておけばよかったなぁなんてね、そんな風になるんですけど、まあ、次の日になるとね、あ、昨日やっといてよかったみたいなね、やればね、必ずね、やっておいてよかったっていうようにね、そんな風にね、なると思います。これをね、人生長い目で見ると、まあ、結局ね、まあ、自分がね、もし最後の時、あの時こうしておけばよかったとかね、そういったね、後悔っていうのは本当にね、もったいないと思いますよね。もう本当1日単位でね、本当時間単位でもね、あ、さっきやっとけばよかったみたいな、そんなこともね、たくさんあると思います。なのでね、まあ、これね、本当にね、思った時にすぐ行動するっていうことがね、まあ、本当にね、人生をね、豊かに良くしていく、そんなね、秘訣っていうことも、昔もね、自分、蝶野舞さんって方のね、なんかね、ちょっとタイトルとか忘れてしまったんですけど、まあ、本当にね、思ったことをすぐやる、まあ、っていうようなね、そんなね、タイトルだったようなね、そんなようなね、内容だったんですけど、まあ、それをね、読んだ時、やっぱりね、すぐね、やるべき。まあ、思ったことをね、すぐやる、やりたいと思ったことはすぐやるみたいな、そんなね、ことで、まあ、自分もね、まあ、日々ね、こう
とできないこともねあるんですけど、でもねこう仲いい話を聞いたらまずはやってみるとかね、そんなことをねして、まあ、いるんで今ね本当にね幸せをねすごく感じられるっていう風にもねなりましたので、なんかねこうやらなきゃって思った時はすぐやる、そうすればねきっとねやっておいてよかったなってねなりますので、まあ、そうするとねどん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 人生、まあ、本当に最後の最後の時にあいい人生だったなでね終わるんじゃないかななんて思います。もうやっておけばよかったってね、まあ、後悔すると多分ねその後もねやらないでね、まあ、先延ばしっていう風にねしておいてしまうので、本当にね今すぐにねやるっていうようなねそんなことがね大事だなと思います。やっておけばよかったって終わりよりねやっておいてよかったなってね、それでね本当にね人生終わらしたいななんてそういうふうにね思いますので、ぜひね、まあ、本当にね今もう時間、まあでね見てねなんかやろうかなって思った時にねすぐパッてやるっていうようなねそんなことがねすごくね大事じゃないかななんてそんなこともね思いました。はい、ではね今日はね自分のメンターのねメルマガですごいね本当にいい話だななんて思ったので、まあそのメルマガね自分のね動画をね見ている方、まあ何ともねそのねメルマガを紹介していて、まあ登録ねフォームとかそういったものもね概要欄に貼っとくんですけど、まだっていう方はねまたね概要欄でね貼っておきますので、まあそのね登録フォームね貼っておきますので、ぜひね登録してみてください。これもね登録しといてよかったなって思うか、登録しとけばよかったなって、まあ、これもね本当にね一つのね行動だと思いますので、ぜひね、まあ登録して毎日ね読んでみてください。本当にねいい話がねたくさんありますので、ぜひね登録の方お願いします。はい、ではね今日の話が良かったなって方はグッドボタン、またチャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、では今日も最後まで動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。たけちゃんでした。ついてるついてるついてる、ありがとうございます。